すげえな、あちこち戦ってんぞ。1570年頃から1600年頃まで織田信長、豊臣秀吉が華々しく活躍した時代を安土桃山時代と呼ぶそうですよ。武田信玄、上杉謙信などの戦国大名がしのぎを削る中で頭角を現したのは尾張の織田信長でした。うつけ者と言われた青年は桶狭間の戦いで駿河の今川義元を破り、1573年には15代将軍足利義昭を京都から追放し室町幕府を滅ぼしました。1582年天下統一へ突き進んでいた信長でしたが、家臣明智光秀の反乱、本能寺の変によって最後を遂げます。信長の家臣豊臣秀吉は山崎の戦いで光秀を破り、信長の後継者となると大阪城を築きました。ちっちゃん？その後関白太政大臣となり、1590年小田原を攻めて北条氏を滅ぼし、東北の伊達政宗をも従え、ついに天下統一を成し遂げたのです。秀吉が死亡すると政権をめぐる争いが生じ、ついに石田三成と徳川家康の間に天下分け目の関ヶ原の戦いが起こりました。へえ、俺ワクワクしてきたぞ。これに勝利した家康が江戸幕府を開きます。